ある師走の日、おばあさんは大掃除を始めました。今年は暖冬で掃除がしやすいことに感謝しながら、不要なものを分別していきます。おじいさん、この爪研ぎはもう捨て時かしらね。と、おばあさんはすり減った猫の爪研ぎをおじいさんに見せます。そうさな。と、興味なさげに返事をするおじいさんの膝には、八朔と伊予柑が丸まって眠っています。穏やかなこの2匹の猫に対して、一番年少のオス猫、ゆずは、やんちゃで手がかかります。ゆずは去年、おじいさんが畑仕事をしている時に突如現れるようになった野良猫で、母猫とはぐれたのか、一人ぼっちでいるところをかわいそうに思い、おじいさんが保護した猫でした。もともと猫好きな老夫婦です。ゆずと名付けて大層可愛がりました。おじいさん、私たちもまだまだ長生きしないといけないね。ゆずは無邪気で人見知りもなく、老夫婦、先住猫にすぐ懐きましたが、家の中で遊ぶだけでは飽き足らず、外へ出たがりました。老夫婦は脱走防止に努めていましたが、ゆずはチャンスを狙っていました。そして、この日も大掃除中に粗大ゴミをベランダへ出した瞬間、ゆずは外へ飛び出しました。やったー！外の空気は美味しいな。かけっこも自由にできる。ゆずは大はしゃぎで家の裏山までかけていきました。二人は大慌てで掃除を中断し、表へ出て猫が隠れそうな物置や側溝を見回りましたが、ゆずの姿は見えませんでした。まあ、すぐに帰ってくるじゃろう。と、おじいさんはおばあさんをなだめますが、おばあさんは心配でたまりませんでした。コンビニまで徒歩で7分かかるくらいの田舎ゆえ、車の交通が多い地域です。交通事故に遭ってないだろうか。山の動物と喧嘩していないだろうか。もともと野良猫だし、生命力があるから大丈夫さね。気長に待っとこう。のんきなおじいさんは八朔の頭を撫でてから言いました。ところが、ゆずは夜になっても帰ってきませんでした。その頃ゆずは野山で野良犬のシロと野狐のゴンと追いかけっこや相撲をして遊んでいました。家の中は窮屈なんだよね。シロちゃんとゴンちゃんは自由でいいな。と、ゆずは言います。ゴンが、家がそんなに嫌なら、このままここにいればいいじゃん。おいらたち歓迎するよ。と言えば、シロが、ゆず坊は贅沢だ。食いっぱぐれることがないから、俺はお前さんが羨ましいよ。と言います。その時、ゆずのお腹がぐーっとなりました。ゆずはお腹が空いたことに気がつきましたが、遊びに夢中でしばらくどんちゃん騒ぎを楽しみました。もう少ししたら家に帰ろうと思いました。もう少ししたら。一方、おばあさんは近所のコミュニティを活用して、ゆずを見つけたら知らせてねと言って回り、迷い猫の張り紙に使用するためのゆずの画像を探しました。おじいさんは家の周りにゆずが使用していたトイレの猫砂をばらまきました。次の日、張り紙を貼りに出かけ、その次の日はまた近所中を探し回りました。丸2日経ちましたが、手がかりはつかめませんでした。どこ行ったんだい、あの子。おばあさんはだんだん憔悴してきました。とりあえず一旦家に戻ろうと自宅の玄関を開けようとした瞬間、物置に置いていた段ボール箱の中からひょいとゆずが出てきました。ただいま、おばあさん。僕お腹ペコペコだよ。早く家に入りたいと無邪気にドアをガリガリするゆずを見て、おばあさんは拍子抜けしてしまいました。なんだ、やっぱりこんな近くにいたんだ。
そういえば、猫は行動範囲が100メートル以内だってテレビで言っていたっけ。おばあさんは安堵したと同時に、悪びれた様子のないゆずに対して、むくむくと言い知れぬ気持ちが湧き上がりました。心配させてこの子は、可愛さ余って憎さ100倍とはこのことです。あんたは家より外の方がいいんだろう。こんなに汚れて、八作や伊予館に病気が移ってしまう。もう家に入ってこないで、好きなところへ行けばいい。すごい形相です。びっくりし、目を丸くするゆずに対して、おばあさんはますますヒートアップしてしまいました。ほら、行くんだよと言って、自分だけ家の中に入っていきました。おばあさん、開けてよ。おばあさんはこの時、考えがありました。すぐに家に入れてしまったら、ゆずは反省せず、また脱走を繰り返すだろう。一晩くらいは懲らしめなくちゃ。アルバイトから帰ってきたおじいさんには、こう言いました。ゆずは一度戻ってきたけど、また出て行ってしまったよ。やっぱり元野良だから、自由に外へ出たいんだね。そう言いつつ、おばあさんはゆずがお腹を空かせないように、こっそりと庭にカリカリを置いておきました。じゃあ、迷い猫の張り紙は、まだそのままでいいかね。そうだね。しばらくそのままにしておこう。というやりとりをしました。その頃、ゆずは家の周りを行ったり来たりしていました。おばあさんが庭に用意していたカリカリは知らぬ間に他の猫に平らげられていましたので、ゆずの口には入りませんでした。ゆずは足を止め、家の様子を伺っていました。おばあさん、おじいさん、八作、伊予館のシルエットがありました。忘年会でもしているのでしょうか。音楽に合わせておばあさんの歌声が聞こえてきました。なかなか上手でマイクを離さないタイプです。あの中に自分だけがいない。お家に戻りたいよ、と思いました。だけど、おばあさんに言われたこと、おばあさんのあの時の形相がトラウマになってしまいました。おばあさんも、おじいさんも、僕にあんなに優しかったのに、怒らせちゃった。どうしたら許してもらえるかな。ゆずは家を振り返りながら、とぼとぼと山の方へ歩き出しました。天気予報が急激な気温低下の注意を呼びかけました。もうすぐ雪が降りそうです。そして次の日、おばあさんはもう十分にゆずに罰を与えたと思い、物置まで行き、ゆずを家の中へ入れてやろうと話しかけました。段ボールの中から尻尾が見え隠れしています。ゆず、寒くなるみたいだから、もう家に入っておいで。ゆず？なんと、ゆずの尻尾だと思っていたそれは、ずいぶん昔に買った尻尾風のキーホルダーでした。じゃあ、ゆずは？誰も答えません。おばあさんが空を見上げると、塵のように雪が降ってきました。おじいさん！その頃、ゆずは山の中を歩いていました。空から冷たいものが落ちてきます。あたりはだんだん暗くなっていきます。どうしよう。道に迷っちゃったよ。家に帰りたいよ。どんどん家とは反対方向へ進んでしまいます。疲れたから休もうと大きな木の幹へ身を寄せました。あたりは暗くなるのに地面は白くなっていきます。
目を閉じると、また家族のメンバーの顔が次々に現れます。僕、もう疲れたよ。家出なんかしなきゃよかった。ゆずは目を閉じかけたとき、どうした？ゆず坊じゃないか。声が聞こえてきます。犬のシロでした。シロは焚き火をしていました。ゆずに温かい骨スープを差し出しました。ゆずは体を温めながらいきさつをシロに話しました。あんなおばあさん、見たことなかったよ。すごい顔で怒っていた。僕のこと嫌いになったのかな。それはな、ゆず坊。シロがつぶやきます。おばあさんはお前さんに甘えているんだよ。家に戻ったら心配させてごめんなさいってちゃんと謝れば許してくれるさ。甘え？ゆずはあまりよく言葉の意味がわかりませんでした。違うだろう。野狐のゴンが現れました。ゆずよ、お前は手ぶらで家に帰っただろ。女性にはスイーツを用意しないとな。栗とか松茸とか。待たされた挙句に手土産なしなんてそりゃあ怒るだろう。変な入れ知恵するなよ。シロがゴンをたしなめます。手土産か。そうだよね。とゆずが言うと、ゴンがよし、作戦タイムだと言いました。みんなで火を囲んで密談が始まりました。一方、おばあさんは動揺していました。ゆずは敷地内から離れていかないと高をくくっていたのに、物置は物気の殻だったからです。カリカリを食べたのはよその野良猫だということがわかりました。じゃあ、あの子、衰弱しているのでは？おじいさんとおばあさんは探しに行きました。行政や近所の人にも応援を頼みましたが、雪が降っています。捜索は難航しました。おばあさんは、ゆずが家にやってきた時のことを思い出していました。最初から当たり前のことのように、すぐに心を開いてくれたかわいい子。どうしてあの時、すぐに家に入れてやらなかったのだろう。意地悪を言ったことが悔やまれてなりませんでした。着信があったのは次の日の朝でした。お宅の猫ではありませんか？確認をお願いします。と、老夫婦は喜び、勇んで出かけました。裏山の大きな木の下で、雪布団に埋もれて冷たくなっていたのは、ゆずに間違いありませんでした。おじいさんはがっくりとうなだれ、涙をこぼしました。かわいそうに。寒かったろう。おばあさんのせいじゃない。かわいそうに。寒かったろう。おじいさんは何度も何度も同じ言葉を繰り返しました。おばあさんは呆然と立ち尽くしました。ゆずはたくさんのどんぐりや栗や松茸を抱き枕にして眠っているように安らかでした。ゆずの小さな体に降り積もった粉雪が風に舞い上がり空高く消えていきました。おばあさんの瞳にはその一瞬の輝きがいつまでも残っていました。